授業を始める。携帯やめろ。はい。はい、ということで、はい、やってまいりました。やってまいりました。1年越しの放送客。はい、伊藤君。はい、1年前に積分、はい、習いましたね。うん、忘れたけど。まあ、そうか。まあ、それも想定ない。今回は、そんなね、基礎基本みたいなことやってられませんよ。そうですね。ということで、今回やってもらうのは、はい、でん、ユタポン、東大の問題解けるまで帰れまてして。東大って、うん、どういうとこか知ってる？勉強するところ。おお、正しいね。正しい。物事の本質を理解する。正しい。やばい。大学を勉強するところと認識してる大学生、世の中の独身じゃん。でも俺も今ちょっとハッとさせられた。ハッと出た。日本で一番優秀とされている学生が勉強するところなんですよ。つまり問題が日本一むずい。そうと言っても過言ではない。そう、これやりますか。やりますよ。おお、いい。だって人生は奇跡大中心や。おお、しっかり洗脳済みです。洗脳済みです。今回の最終ゴールは、まあ答えも教えるからちゃんと理解して、なんでそうなるかっていうのが説明できたら勝ち。勝ち。そう、分かったかい？うん。というわけで、Make it possible! エデュケーション、イノベーション。ユタポン。はい。今回扱う問題、読んでみたまえ。円周率が 3.05 より、大きいことを示せ。はい、そうです。なんとシンプルな問題でしょう。ぱっと見、めっちゃ簡単そうじゃない？うん、まあまあまあ。どう？まあまあまあ。ユタポン、円周率って何か知ってますか？すいません。円って知ってるかな？うん、何円とか。あ、何円とかの円、漢字一緒やね。これ、円。あ、そう、丸。丸ね、丸ね。で、円周の周って別のような見方すると、この漢字は周りって読める。だから、この円の周りやから、この長さのこと言ってるわけ。わかるかな？うん。これ大事、これ覚えておく。これめちゃめちゃ大事です。まずポイントです。ポイント、これとノートに、ノートに書くね。ノートに、ノートに書くよ。ノートに、メモれ。何も、何も訳も分からずに、お、うまい。え、円2個かかんでんね。この長さのことを直径って言います。直径、直径。好きな長さに直径がしたよ。かゆき、その線のところに、なんかどっか線ピーって引っ張って、この2つだけまず覚えとくと。覚えたもん。この円周の直径だから。うわうわ、円周、周りの長さを真ん中突き切る線の長さで割ったやつを円周率って言います。学校でさ、なんか 3.14 とか聞いたことない。 3.14 はないな。ない、ない、ないか。まず円の中にある正八角形を考えます。次にですね、はい、円周率はよく π って言われるんですよね。 π、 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 π。これとこれって、周りの長さ、この角角してる方が長いか、丸の方が長いか。この角角の長さは、これは計算で求められるんです。
ね。これは眠そう。疲れてるだろ。こっからやで、こっからやで。 3.05 よりもこっちの方が大きかったらこいつも 3.05 より大きいってことが言えちゃうんよ。じゃあちょっと3人並ぼう、3人並ぼう。なるほど。身長で言うと弁顔が今円周率です。ユタの 3.05 で、俺が正八角形のカクカクカクしたんです。でも分かってんのは、少なくとも弁顔は俺らにもでかい、身長が、うん、じゃあ問題です。弁顔がユタゴンより大きいことを証明してください。国のやつを計算する。おお、そうそう。そんでどうすんの。俺より大きいことを証明したら、うん、じゃあ円の人もでかいって。おお、素晴らしい。そういうこと。じゃあ今からするの、任すのはこれを、そう、検査する。そう。おお、素晴らしい、素晴らしい。前回1人の2回だけど、よし。じゃあ今も言うで、うん、さっき言ったよね、多分これ求めようって、うん、これってさ、これが8個あるよね。8個あるね。そうってことは、ここだけ分かったら8かけたら、うんうんうん、で、ここの求め方がちょっと高校の内容なんです。頑張れ、集中。分からへんものは数学ってね、こうやってなんか X って送るよ。あ、これでも教えたかった。分からないものは X。 そう、 X はポケモンで言うとメタモン。そう。があって、予言定理みたいなの使うんだけど、予言定理で、これなんかルートっていうのができちゃうね。ルートって言ったらルートっていうのができちゃうの。例えばこれやったら、ルート5かけるルート5は5。そう、じゃあ、そういうことで。はい、というわけで一通り勝利ならですね、記号で表すと何になりますか。週の長さ。もっと短い2文字で、女性についているものに近い。はい。お、素晴らしい。それでわかるんか。はい。それでわかるんか。じゃあステップ1、ある2つの図形を使ってこれを説明しようと思ってたんですけども、円と何ですか。円と八角形。おー、正解。円とこれね。そう、これちょっと今正八角形じゃないけど、ステップ2、円と正八角形ってどっちの方が周が長いんですか。円の方が長いです。おお、じゃあステップ2でやることは、正八角形を計算しよう。そう。おお、すごい。その時の式が、まあ、x の2乗イコール分の1。分の1。そうそう、正解。計算すると、ここは何になりますか。そこは、ルートの2。おお、素晴らしい、素晴らしい。マジすごい、今のマジですよ、今のマジすごい。そう、まあ、3.05 は同じもの2回かけると9.3025になります、うん、で一方こっち、じゃあここまで来たらもうね、これ以上分解できないんで、これはもうこういう風に置き換えるよっていうのを言ってたんや。そうね。1.414。おお、すげえ。これは 1.415 にしときます。おお、ってことは、回り回って元に戻るとですね、これで π は 3.0 より大きい、ここまで出て証明おしまい。おしまい。はい、ここからユタボンのターンに入ります。はーい、すいません、演習前回1人の2回だけど、よし。それでは問題です。はい、円周率が 3.05 より大きいことを証明してください。まず、丸、うん、カクカク。まあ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 、
伝わればいいぜ。そう、俺らに伝わる、俺らに伝わればいいぜ。これね、うん、正八角形。まあ、そう、まあ、僕らが逃げてきた、逃げてきた、逃げてきた、僕らが円だと計算できないです。だから皆さん、この正八角形の一本を計算します。あー、一辺だな。あー、はいはいはい、おー、これです。すげー、これが正八角形。正八角形です。このままで分かれば、うん、正八角形の長さが分かります。おー、確かに。なるほど。ここでですね、うん、メダルを投げます。お、メダル、おー、メダル、おー、なるほど。これが X です。これが X の2乗。おー、すげー、予言定理来た、予言定理。なるほど、なるほど。はい、ということで、はい、
ぶっちゃけて言うと、ユダモン賢い。賢い。やばかった。すごい。というわけで、ユダモンはやっぱり東大数学も解けちゃいます。解けちゃいます。人生は。